おい、醤油、何やってんだよって言いたいところなんだけど、まあ、今ちょっと記事読んだんだけどさ、なんと醤油にきこと大山田くんと名乗りつつ、実は違う名前じゃねえかよ。それに俺は驚いたよ。もう一個名前ちゃんとあったのな。それにまず驚いたし、でまたそのクラブの中で大学生の男性たちと、まあ、口論になって殴ってしまったっていうことなんだけど、まあこれ俺醤油とクラブとかにいたこともあるから、ちょっと一緒にいたことがあるもんで、そういうどういう動向がっていうのがやっぱりちょっと情景が思い浮かぶところがあって、確かにその女の子にしつこく声をかけてって記事にもなってた通り、確かにお酒が入った勢いなのか素手なのか俺はちょっと分かんないんだけど、確かに声をかけてることはよくやってたんだよな、確かにな。でもやっぱり今のその立ち位置とかね、やっぱその顔の今の自分の売れ方とかっていうのも含めて、まあ行動はみんな気をつけなきゃいけないことなんだけど、だけどそのお酒が入った場所でっていうこともありつつ、でもそうは言っても誰もそれに擁護はしないっていう現状もあって、まあ逮捕されても多分きっと初犯なんだろうから、きっとまあ20日もしないで出てくると、20日で出てくると思うんだけどね、まあ刑務所行くことはない罪ってことは俺にはすぐ分かるから、まあ、すぐ出てくるし、またこのねシャバの世界に戻って、まあいろんな目を向けられながらそこを改善したり修正したりって作業になっていくと思うんだけど、まあ、ただ醤油自体は俺人柄も好きだし、すごいいいやつなんでね、むしろ心配してるっていうよりは、ちょうどここで一回自分を見つめ直すいい時なんじゃないのっていうのが俺の中で思うし、年がちょっと詳しくさっき書いてあったけど、まだ28とかそんな感じなのかな、ちょっとあれだからまだまだ若いしね、むしろそういうのを経て男っていうのは成長していく部分もあるから、まあ、全然それでいいよって言葉はどうしてもかけれないけど、まあね、その殴っちゃったってどのぐらい殴ったかも俺にはわからないし、ただこういう事件が次から次へと続いていかないってことがまず大事だから、俺よく動画でも転び方っていうのを大切にしろってことをよく言うんだけど、その誰しもやっぱ転ぶんだよな、まあ、もちろん俺にとってもそうなんだけど、でその転んだ時にどう立ち上がるか、7回転んでも矢を切って言葉があるように、まあ、その男であればあるほど転んだ時にどう立ち上がってまた自分をそこを律して自分らしさをまた保ってまた一個上のステージに上がるかとか、まあ、上がらずに穏やかな生活を歩んでるやつもいるんだけど、まあ、こうやってこういう事件があることでその時々にこのブレイキングダウンって話題はすぐ出されるし、でもそのブレイキングダウンっていうことを置いといたとしても、一人の男としてもやっぱりこのトラブルって誰もが隣り合わせで、俺は最近なんだろうな、成敗系というかさ、その闇に迫ってみたり、大久保公園だったり架空請求だったりとか、そういうので結構ちょっと動画を最近上げさせてもらう機会がちょっと増えてるんだけど、そういう世界を見てても余計思う、犯罪とその正義って紙一重な部分があって、いつ明日自分がその檻の中に入るかって実は分かんないことが多くて、だからそこも含めて今醤油ことね、大山田こと、なんて名前だったか分からない、忘れちゃったけど、まあ、そこも含めて今きっと俺の中でね、やっちまったなってことも含めて考えてることと思います。もし中でね何やろうかなって思ったら、どこの警察かな、俺の本差し入れてやろうかな、俺の本差し入れてちょっと見つめ直す時間を作ってあげようと思います。まだ何しようとかまで俺情報見てないからわかんない、今ちょっととある場所に今撮影があって向かってるもんで、途中の今駅のホームで撮ってるんだけど、だからその辺もね含めて醤油の男にはチャンスがあったら面会に行こうと思います。ぜひね立ち直るというか落ち込むのもあるんだろうけど、同じことやったらもうただのバカになるから、そこを含めて次のステージに上がるために、この時間を大切に使ってくださいというのが僕からのメッセージになります。で、そうだな、ちょっとこのニュースに近い他の人にも心当たりある人何人かきっといるだろうし、こういうことが
これからもね、この罪だけじゃなく、いろんなトラブルが夜の世界は結局伴ってくるから、俺も最近あんまりクラブっていうのはもう行かないようにちょっとするようにしてて、そういうところは出入りしないようにしてます。だからそういうのもね、皆さんきっと思ってる方、同じように思ってる方もたくさんいると思うから、くれぐれもね、そこも含めて気をつけて。うわ、びっくりした。すげえな。新幹線が後ろ通ってますね。はい。まあ、そんな感じで、醤油に、まあ、出てきた後も、まあ、俺は別に変わらず同じように接しますよ。一回のしでかしたことでもう二度と関わらないとか、そういうことは俺言うタイプじゃないんで、まあ、これまでもそういう関連の動画上げさせてもらってるけど、やっぱりそれは愛があって上げてるから、俺は。そういうところで、皆さんには、まあ、反論も多いとは思いますけど、本当にいいやつなんで、そこは含めた上で、この動画を撮らせてもらいました。以上です。バン中村でした。